まやば。するするする。かわいい。 기르자. やばい。まだあげてまうわ。まだあげちゃダメって言ったでしょ。 これ見て。手が入っちゃうん。なしでここと。う。止めて。これは OK ね。これパパくらいじゃん、大きい。バブより OK で。いいんですね、上なら。ここも似てる石の中。赤ちゃんもいるんじゃないか。赤ちゃん。やば。どんどんどんしてる。おお、よく似てる。やばい。すごいでしょ。かわいい。子供じゃん、木の方が似てるよ。これピーってやったらさ、ピヨピーしてピー。ダメって言ったよ、さっピーってびっくりする。くるちゅが窓叩かないとこの子にさ、入れたいな。ダメ。き。この場怖いな、これは。おい、ダメ。怖っ。いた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 。たら見て。足速いよ、あれ。あ、いる。たら降りてみ。すぐだよ。これ、うんちでっか。パパ頼む。うんち。うんち。ふう、見て。多分うんち、パパ。うん。食べてるよ、ほら、なんか。なんか葉っぱってこれ食べてるこれ。うんちあるんだけどパパ。マジてめえ。ラクダだ。いろいろ。あ、いる。ここも。ラクダ。たら言って。ラクダいる。キリンはいないんだ。いる。あっちも。パパ、見て。あうん。っちもいる。あ、いるな、あんたね。あ、これ何これ。ある、これ。これ長いのあんじゃん、これ。うん。それでそモンゴルうか。ラクとか。あ、これダイナソーみたい。ダイナソーみたい。チーターここに立ってるよ。危ないね。あ、これ男だ。男だ。子供と赤ちゃん。これダログロみたい。ダログロ。違うよ。ゴミちゃんと入れろよ。ちっちゃ。これ何だろ、これ。ちっちゃいやつ見た。かわいい赤ちうん。ゃん。ママの赤ちゃん。白馬。
てないよ。こいつ怒るぞ。おしっこそっちおいで。ちっちゃ。かわいい。うん。やっとるかと思って。食べない。買っちゃい。これこれ。靴のとこさ。はい。はるこはい。じゃあ喧嘩しないようにママと一緒ね。これ見てちっちゃ。遊んでるほ。らほら見て。あ、ふーって引いちゃった。うん。引いたらいい。いい子引いちゃうか。なんか話してる。話じゃご飯食べてるよ。ご飯食べてるんだ。お母さんと一緒、お父さん。家族。あ、わかんない。これでもかわいい。体やばいんだけどね。あ、小太郎くんの。これ臭い。これが一人臭いね。うん。ほんと体やばいね。赤ちゃんのいるじゃん。いるの。そこじゃない。重いかも。おもちゃ待って、車帰ったら。歩いてる。ごめんね。みんなのもうかおい、ほら見てほら。おい。なんか迷ってるね。赤ちゃんの猫だ。でっかいな、これ。赤ちゃん死んでる。赤ちゃん死んでるよ。何気に気にやる。赤ちゃん死んでる。赤ちゃん死んでるわ。戦いじゃないのか。叩くじゃない。やばい、なんか死んでる。これか。ねえ、会話ね。お皿すごい。うん。かわいい。あ、いいよ、取ってあげて。あ、いっぱいいる。なに。赤ちゃんは赤ちゃん。赤ちゃん見て。でっか。Ini juga ada anak. 赤ちゃんでしょ。これ3つ。これ。そう。これ。ごめんね。ホテル先輩。ホテルごめんね。